2023年シーズン総キャンプ、今日なんですけども、9月の9日、もういよいよ秋に入りました。それで今季10カ所目になるんですが、場所の方なんですけども、厚真町にある大沼野営場、こちらの方に向かいたいと思います。今回もよろしくお願いします。2023年シーズン総キャンプ、あいにくの雨模様からの冒頭となりましたが、秋の始まりの9月へ、2023年シーズン10カ所目、向かう先は胆振の厚真町にある大沼野営場です。こちらの野営場は海から5キロほど離れた入り口の深い森の奥に佇む馬のほとりのサイトとなっており、管理に在中の有料のキャンプ場となっております。近年のキャンプブームにて、札幌市内からも高速経由で1時間ほどで行ける上、秘境感を漂わせる雰囲気もあり、穴場キャンプ場としても人気の高い場所でもあります。以前に当キャンプチャンネルを立ち上げる前の2020年8シーズン総キャンプ旅として訪れて以来の3年ぶりの再訪となります。札幌市内から1時間、深い森の奥に囲まれた馬弁での1泊2日が始まります。この橋が渡ったところからさらに曲がっていきまして、大沼野営場の入り口になっております。ここから入ります。これも分かりやすいように直進がもう今回の目的地のある大沼野営場がありまして、こちらの方に到着しました。今回宿泊する大沼野営場は、周囲が森に囲まれた馬のほとりのフリーサイトとなっており、西側の芝生エリアと東側の林間エリアに分かれております。今回は東側エリアの沼のほとりにてのテント設営へ。それでは今回のキャンピング模様をご覧ください。それではテントの方設営を完了しました。今回なんですけども、結構限られたスペース、通路が後ろにありますので、本当に自由のスペースでちょっと設営しました。ちょっと焚き火も予定してるんですけど、焚き火がおそらくこの前のところでちょっとやりたいと思います。そして中の方がこんな感じで仕上がっております。それでは早速買い出しと例のことをちょっとやっていきたいと思います。ここを越えますとちょっと浜松間サーポイントの方に近いっていうのがありますので、こちらの方をちょっと経由してで浜松間の方に向かっていくっていう、そういう形にしたいと思います。ちょっと厚めの波っていう感じがしますね。見た感じ。ありました。こちらの方です。ここでちょっと買い足しの方を行っていきたいと思います。
さて、集まりに行ったんですが、こちらの方でお店があります。市原精肉店、こちらに集まりにしたの方が販売されております。ただいま時刻は5時49分、温泉を諦めてで日没前の方までにはちょっとこちらの大沼やエイルの方に戻ってくるっていう感じにしました。深い森を抜けると大沼が見えています。もうこの時刻になると本当に真っ暗でなっておりますけど、この深い森を抜けて来場に到着です。だいぶ人も集まってきましたね。さて、私の方のサイトの方に向かっていきたいと思います。さあ、時刻は6時5分となったんですけども、ちょっと空の方がちょっと厚の空になっておりまして、でちょっと色の方が詰まってはいないんですけども、ここからちょっと早速一杯の方飲んでいきたいと思います。早速ですが、いただきます。早速今回の夕食なんですけども、今回のご当地食材はズバリ集まりジンギスカンです。400g 入っておりますね。これを今回使っていきたいと思います。入れていきたいと思います。こんな感じですね。とにかく蒸したらやばいです。ちょっとシェアカップでいきたいと思います。このジンギスカン結構肉厚なんですね。肉厚で結構歯応えが良くて、そしてその野菜なんですけども、結構セブンイレブン冷凍野菜使いますよね。火力が弱いんですけども、結構火通るのが早いです。これ
てもやしの方も煮えてきまして、ちょうどいい感じになっているっていう。これおすすめですね。つぶりの冷凍野菜いろいろと使えそうです。さて朝食なんですけども、今回もカツサンドの方をやっていきたいと思います。これで完成です。それではいただきます。
サンドこういう感じになっております。2023年シーズン総キャンプ10カ所目は厚真町にある大沼野営場にての1泊2日の模様をお送りしましたが、長旅の多い2023年シーズンでありますが、札幌から1時間ほどの近い野営場にて焚き火をしながら沼のほとりにての時間を過ごしましたが、サーフィンに没頭しすぎて温泉の時間が取れなかったことが今回の反省でありました。そして次の総キャンプは敬老の日3連休期間の連泊へ秋も進んでいきます。そして次回なんですが、本来であれば大沼野営場のサイト紹介編をお送りするのですが、先ほどの早朝散策記の字幕でありました通り、2024年8月までは改装工事となっており、9月に再訪の予定で進めております。大沼野営場のサイト紹介編としては、再訪終了後にての改装後の模様をお送りしたいと思います。そして次回は以前に都心殺キャンパーのキャンプ飯番外編にて紹介が遅れておりました南沢市にあるホルムイダム親水公園キャンプ場のサイト紹介編をお送りします。それでは次回もよろしくお願いします。